号線各駅停車北線にただいま発車します。皆様、まもなく3号線に電車が到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。ただいま3号線に到着の電車は快速特急京都河原町行きです。停車駅は十三、淡路、勝田、烏丸です。この快速特急の乗車ドアは各車両2カ所です。ご乗車の際、足元にご注意ください。お待たせしました。2号線各駅停車高槻市行き、ただいま発車します。こっち行くの？これ乗っていけんの？ね